ドライバー、オンザドン、レジェンドスタート、ボットスタート、ドームスタート、イタメントガスタート、ブロックシャリングスタート。さあ、スタートしていきました。ランドレッジヒット。さあ、これ1周目のタイム。レジェンド、10秒5、ボンド、11.28、ドーム11秒、10秒56。さあ、ブロックシャリング11秒17、板前では10秒34で1周目トップはトモーに。さあ、各社2周目のタッチ。さあ、2周終わってトップはブルーシューキ。さあ、ブルーシューキトップインです。レジェンドの2番手、この差 0.03 秒。さあ、これで選手が戻ってきた。さあ、トップはレジェンド、2番手トム・ゴーギー。さあ、3番手いかがだ。おっと、ブロックシャーキ、この1周でトップから5番手に1.5台。さあ、今、ブロックシャーキを戻ってくる。そしてレジェンド、さあ、トップはレジェンド、おっと、この周入れ替わった、ドローミがトップ。さあ、2番手レジェンド、その差、コンマ8秒差。板前とはボンドコレシ、ブロック下に1つ出ていく。レースは1分の経過。さあ、現在ストレート、ブロック下にその後ろ、赤い車は、赤いボディがレジェンド、そしてドーミ。さあ、ドーミが引きのシールがある。レジェンドの差1秒7。さあ、3番手いってまいったら、さあ、ブロックシャニキは4番手に上がった。おっと、さあ、転倒だったが、しかし、コンマ2秒差で、おっと、さあ、ドーミはここでミス。さあ、このミスでタイム差はどうなるか。さあ、その差1秒差となった。おっと、さあ、ドーミの使用するボディはエプロンをつけています。さあ、対するレジェンドは HSV。レース時間は間もなく残り1分。現在ファーストテストドーミー10秒09。それと同タイムが板前から10秒09。さあ、板前からもウェストラップ上げてきた。レースは間もなく残り50秒。今度さあ、1台転倒は板前から。さあ、その板前からも使用するボディ HSV010。レース時間は残り40秒。さあ、現在のオーダー、ドーミー、レジェンド、そして、ブロシアニキ、どうだ、さあ、ブロシアニキが戻って、ブロシアニキ、ボンド、板前から伺っている。レースは残り30秒。さあ、ドーミー、ここでファーストテスト更新、10秒カット。さあ、エブロのフリッパーは炸裂か。あーっと、飛んだ、ドーミー。これはアメリカンの10位を取る。残り10秒切った。さあ、今ドーミーが帰ってくる。さあ、トップはレジェンドに変わる。レースはここで3分のゴール。ドーミーやってしまった。さあ、全車レース中、全車アウト。さあ、板前トラッカーセット、ドーミーゴール、ドーミーゴール、ボンドゴール、ブロシャニキゴール、1番ゴール。板前トラが今戻りますね。レジェンドゴールです。全車ゴール、全車ゴール。